マルコによる福音書一章14節から20節までです。ヨハネが捕らえられた後、イエスはカルファノーハムへ行き、神の福音を述べ伝えて、時は満ち、神の国は近づいた、悔い改めて福音を信じなさいと言われた。イエスはガリラヤ湖のほとりを歩いておられた時、シモンとシモンの兄弟アンドレが湖で網を打っているのをご覧になった。彼らは漁師だった。イエスは、私について来なさい、人間法を取る漁師にしようと言われた。二人はすぐに網を捨てて従った。また少し進んで、ゼブダイの子ヤコブとその兄弟ヨハネが船の中で網をの取り入れをしているのをご覧になると、すぐに彼らをお呼びになった。この二人も父ゼベダイを雇い人たちと一緒に船に残して、イエスの後について行った。イエスの公生活の始めにあたって、まず最初に、悔い改めなさい、福音を信じなさいと言われるのです。神様の幸せと天国の喜びを受けるためには、私たちはやはり神様のご計画に合わせてその御旨を行わなければなりません。いわば悔い改めて福音を信じるということは、自己中心的に生きるのではありません。嫉妬心や妬み、仕返し、嘘つき、かたくなな心、許さない心、こういうものを捨てなければならないんです。損して得を取るということになるのでしょうか。いずれ、こういうつまらないものを捨てなければ、決してクリスト様の弟子にはなれないんです。悔い改める、つまり心を入れ替えて、もっと広い心、寛大な心、優しい心でもって、その努力が大切です。言うまでもなく、それは一緒のことであります。それは最初から、イエス様ははっきりおっしゃいます。ついてゆく、クリスト様の後の弟子としてついてゆく条件の一つです。それからクリスト様は、ガリラヤ湖のほとりを歩いておられたとき、ペトロとその兄弟、アンデレ兄弟ですね、彼らをご覧になりましたら、呼びかけられたんです。私について行きなさい。人間を取る漁師にしよう。と言われた。ここは、まずついて行きなさいということは、私と関わりなさい。私の友になってください。そして私たちを本当に一緒に歩んで、父なる神様の御心を行うこと。人間を取る漁師ということは一つの表現で、復縁宣教という意味でしょう。そして、アンデレとシモン・ペトロがすぐに網を捨てて従ったと書いてあります。善は急ぐ。善は急げ。というように、彼らは直ちにクリスト様の後についていきました。ついてゆくということは、人格的な関わりを持って、共に歩むということです。私たちもたびたび神様に呼びかけられて、招かれて、ついていきなさいとおっしゃいます。
今日の身近な福音を通して、こういう大切なことが教えられます。これからもまた、それは、一時のことではなくして一緒の働きですから、私たちは神様の愛の中で少しずつ変えられていくように心がけましょう。